はい、キャッスルバニア、ロード・オブ・シャドウ、続きやっていきたいと思います。城の中へと忍び込むのは思いのほか困難なようだ。今ガブリエルの前で庭園迷路が行く手を阻んでいる。入り込んだ者は永遠にさまようか、あるいは怪物の餌食となるか。かつてこの場所はヨーロッパで最も美しい庭園として知られ、訪れた多くの巡礼は悠久の美に魅せられた。だがそれも今は衰え、朽ちて荒れ果てるままだ。未だ主はいるというのに。はい、ヨーロッパの庭園らしいですね。ヨーロッパといえばですね、イタリアに行ってみたいですね。なんだったっけ、空中でこおー、かっけえこれ。おお、これをですね、さっきっていうか前回クリアした後に、あ、なんか出てきた。取得したんですよ。何これ。え、あ、バイオプラントだ。何おいでおいでってされる。何これ。下から生えてきておいでおいでってされる。何これ。弱いの強いのいや、ここに来て、ガスガス倒せるのは、ありがたいんですけど、おいでおいでってされる。ほらほら、見てください。なんかトラクタービームみたいな、ウィーンってちょっとやって、今の。ほら、これ。何これ。何これ。何これ。お、ダメージ受けてる。ダメージ受けてる。やめろ。何なんだ、今の。じゃあ、とりあえず、どこ進んだらいいんだ。あ、やばい。おいでおいでってされる。迷路だな、完全に。なんかピカピカ光ってる。自力で、またグレートウォルグさんっていうのね。これは倒せるかな、ダークネスフィンガー。ダークネスフィンガー、おー、死んでました。あれ使おう。空中ダークネスフィンガー。効かないのかな、これ。空中ダークネスフィンガー。うわ。赤波天橋で。世界観がまるで違う。ヨーロッパ風に言うと何なんだろう。登れるようになった。せっかく迷路だからいろいろ。なんこれ。ギコギコするのかな。違うな。やっぱりギコギコ。待て。やばい。やめろって。ツーナ、アホ。イェーイ、命の魔力石。やっほー。よかった。あいつらなんか遠くからつって体力吸ってくるからきついです。なんか攻撃されてんだかされてないんだか全く。ここもだけど、ここは開かないのかな。壊せそうだってのが出ないから、多分。なんか、戻ってきた？また来た。吸うなって。ガブリエル汁吸うなって。ガブリエル汁。この広場は何のためにあるんだ。もうやめなさい。吸っちゃダメ。本当に迷子になった。ダメですよ。方向音痴だから、迷路なんか入ったら二度と出れないですよ。とりあえず、進むの優先で行きましょうかね。ここということは、ここから、登れるんですね。多分これ登れば、
進めると思う。よし。あれ戻っちゃやよ。よし。チェックポでしたね。いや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 これ、あれさっき自力で飛ぶのは不可能だとか言ってた。グレートウォルグさんが来るんですかね。座れる。座れる。もう座らないでよ。そう、なんかムカつくからその吸い方やめて。お、光ってるってことはこれで破壊できるかな。あ、これじゃ無理。こうなんかトロールかなんか連れてこないとですかね。めっちゃ迷路じゃないですか。もう未読の巻物が大量に。あれこっちは通れなかったとこ？自力でこの扉を破壊するのは無理だ。どこに出てくるんだ？乗り物怪獣。どっかで乗り物怪獣が出てくると思うんですけどね。道わかんなくなった。進む道がわからなくなった。これ戻って、あ、こっち行くとこでしょ？手前に戻んないといけない。乗り物怪獣どこに出てくるの？またす来てびっくりー。くもちんじゃん。久々、大きさ、お元気？なるほどね。予想に反してくもちん出てきましたね。ほとんど回避コード取らなくても。あ、やばい。最近気づいたんですけど、こういう防御してくる敵はですね、防御中にバシバシ攻撃しまくると、防御不能攻撃を返してくるみたいですね。よし。そい。はい、これで友達。これで吸血プラントたちから守られるかな。で、まずとりあえずここを。これ相変わらず通れない。こいつバカだな、本当に。全体的に通れるくらいの穴を開けりゃいいのに。くれ。今度は丸か。お、ここ全部開いた。どういうこと？なるほど、龍一。で、自力でこの距離を飛ぶのは不可能だとかいうとこを、このくもちんの力を使って、なんとか。なるほど。で、道ができて、で、相変わらず雲はいけなくて、で、あとはで、結局、どうなんだ？あ、壊せる。こいつじゃ壊せない。どうしよう。もう雲いらないのかな？
かわいそうに吸血プラントたちは。雲が歩いてるだけで、ぐるぐる回ってるだけで。とりあえず、この壁の先を調べたいので、一旦ごめんなさいして、吸血プラント吸血プラントまだいるのか、お主。で、こうして、こうでしょ。ここにもいる座れる。お、光の魔力石が揃いました。おー、これで生きながらえる。お前、地味にイラッとくるこいつ。で、開けたとこ全部調べていきましょうかね。戻って、迷子だよ。迷子だよ。ここに。あ、進んじゃう。戻ります。で、雲の糸を張ったところはこういって、こっちかな？なんでさっきあんなあっさり見つけられたのに。あ、こっちに、あ、これだ。よーし。おーし、影の魔力石ゲットです。で、もう一箇所なんかありますよね、こういうとこ。というのが、こっちに進んで、こういって、そうそう。で、ここか。あ、ここもなんか進めるんだよ。で、さっきの雲人どこにいたんだ？あ、いたいたいた。君の力がもう一度必要になったんだ。雲はさすがにマソノリさん風には学べられないですよね。なんせ雲ですからね。なんか映画で見たんですよね。この、なんか雲を実験で宇宙ステーションに連れてって、そしたらなんか進化して帰ってきたね。その雲が、まさしくこれぐらいの大きさあるんですけど、なんか、科学的な話かどうかわかんないんですけど、雲このサイズになると、皮膚が、厚さ何センチだったかちょっと忘れたんですけど、鉄筋コンクリートと同じ硬さになるんですよ。ミサイルが効かないとか言ってねいう話がありましたよ。なんか対戦車ミサイルを弾き返すんですよねこっちじゃなくてですね。お願いします。普通雲ってお尻から糸出すんですけどね。さあ、用済みじゃーん。雲。この先は何があるかな。こっちも進んじゃいそうなんだよな。化け物かよ。何これ。何？石像を選ぶ。どうすればいいのこれを。石像を右に回す？一直線上に並べればいいっ
ってこと？え？何？どういうこと？は？ちょっと巻物読もうかな。巻物どこやねん。あ、これか。すべての手がかりをここに示しているが、古城の鍵はどこにも見当たらない。あるのは馬鹿げた岩の積分だけだ。碑文か。三人ともが中央を見る限り、ヴァンパイアグリーンがそなたを、なんて書いてる？もう滲んでて読めない。あ、すべての石像を中心に向けろと。あ、なるほど。もう一回ね。ぐるっとで、ぐるっとあ、外も行っちゃった。はひふへほうほうほう。あ、違う。あー。で、これを、こうすると、みんな向けおー、一人だけ仲間外れじゃねえかよ。これで、こうしたらどうだ？こいつ、かたくなに外向くなぁ。こうして、あ、こうして、それで、こうして、あ、それで、こう、あー、違う。ちょっと待って、元に戻して、これとこれが連動する。で、こいつを回すとみんな回る。お前なんで内側向かないかな。こうするとこうなるでしょ。して、ではこいつを、逆に回してみよう。いやー、ちょっと待ってよ。ちょっと、一旦リセットして、リセットするでしょ。ちょっとシンキングタイムが必要ですね。超長時間シンキングタイムが。みんな外を向いてます。で、これを回すと、ダメ。こいつだ。こいつをこうして、これでもう一回回したらみんな真ん中向くんじゃない？おい、ふざけんなよ。どんだけ楽勝なんだよ、このゲーム。何悩んでたんだ。わあ、バカみたいだよ。何？
あのシンキングタイム何だったの？ちょっと時間返してほしいわ。うわー。これでもうこのメールとはおさらばですかね。マジか。何を悩んでたんだ。これで、あれですね。もし、あのパズルに気づかずに進んでたら、あれ鍵ね、鍵どこだっつって探さないといけなかったんですね。お、鍵回収した。お、え、ここってあれじゃん。え、戻ってきたじゃん。振り出しに。やっほー。戻ってきちゃいましたね。いや、ちょっと、昨日だったかな？編集で最初の方の撮った動画を見てたんですよ。したら、体力ゲージも魔力ゲージもだいぶ増えましたね。あ、ここか。これで、このチャプターはクリアかな。これでいよいよ、こっからがやっと悪魔城内部か。はい、クリアしました。というわけで、今回はここで終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。お疲れ様でした。